林遣都が11日放送の A スタジオ TBSK で妻大島優子について語った。2021年7月大島との結婚を発表した林、仕事の悩みを相談する相手はいるかという質問について、彼は奥さんにずっと聞いてもらっている、毎日のようにテーブルに座り、僕がブツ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 こう思うんだこう思うんだっていうのを聞いてくれると感謝。途中自分が喋りすぎということに気がついて、俺ばっかり話してたごめんと謝るのだとか。また林は大島について日々すごい人だなと感じると言及。脱ぎっぱなしの服をハンガーにかけたり、靴下を洗濯カゴに入れるといった行動について、大島は林がやるまでしばらく待って観察してから注意してくれるそう。忙しい時はこっそり片付けてくれるが、ちゃんと僕を成長させようとしてくれると告げた。ドラマでエセ関西弁を話す東京人の役柄に挑むことになった時のエピソードも披露。滋賀生まれの彼はリアルな関西弁に寄ってしまうため、栃木出身の大島が話す関西弁を録音してマスターしたそう。笑福亭鶴瓶はめっちゃええやん奥さんと大島を絶賛していた。